雨に濡れたん。お手てきれいにきれいしよんの。きれいやん。入ったけん。濡れちゃうんの、まだ。あんた吹かせんけん。へへへへ。ジャンプ行っちゃった。雨降りよったな。いっぱいな。ほんと。濡れちゃうの。ほんと。いいかいいか。いいかいいか。